ちょっとねドキドキしてるんですけれども、皆さんもドキドキしてるかな。まあ見たらわかると思うんですけど、ちょっとイベントに参加してるんですけど、今ねこのイベントねかなりすごいイベントだから、多分上位すごいね難しいイベントなんですけど、みんなとちょっとね会いたいなっていうのと、いろんな夢が詰まったイベントを見つけちゃったので、もうこれは迷わず出たいと思って参加しました。歌う気なん？そうなんですけど、まあ、歌なんですよね今回のイベントは。楽曲提供のイベントで、これすごいんですよ。すごいのが楽曲提供をしてもらって、その歌を地上波で披露ができるんですよね。披露できるらしくて、でしかもみんな知ってるかな、バスライブってわかります？バスでライブをしてこうやって移動するやつ、渋谷とかにいっぱいあるじゃないですか。いっぱいじゃないか、たまにあるじゃないですか。ちょうど私も2週間ぐらい前にバスライブを見て、マネージャーといて、たまたまで追っかけたんですよライブバスを。すごい今のアイドルさんって言って、なんかアイドルがライブをやってるところがモニターで、バスのなんかモニターでも見れるんですよ、外でも。そうで、中のファン、中にもファンの方がいっぱいいて、で私もあれやりたいってマネージャーさんに言ってて、あ、トラックっていうんですかね、そうっていうね、たまたまちょうど2週間くらい前かな。そう、あ、みんなとさ、なんかカフェに行ってたじゃないですか、渋谷のウームの方と。その時に見て、だからイメージはすごくついてるところだったからちょうどよかったんですけど、しかもねすごいのが、すごいのがこれねびっくりしたんだけど、2023年の5月なんだって、そのバスライブが。でちょうどお誕生日だしちょうどお誕生日で、オフラインイベントっていうかさ、オフラインイベントよりもすごいじゃないですか、一緒にバスに乗ってさ一緒にバスに乗ってさ、私が歌うっていうのはちょっとみんなからしたら何言うてんねんって思うかもしれないですけど、私も歌は欲しい。だってオリジナル楽曲ですよね、うん、メロンパンナちゃんの歌ぐらいしかちょっとオリジナルソングは持ってないのでなんかアップルミュージックとか、スポティファイ、そういう音楽系のアプリでも私のその楽曲提供いただいた曲が聴けるということですごいと思って、私も自分の曲聴きながら朝とか夜とかさ、なんか移動したいとか思ったりして、なんだこのなんか夢がいっぱい詰まったイベントはって思いつつも出たいと思ったんだけど、やっぱりそれだけの多分競争率にはなるのかなとか思いつつ、とか言ったけど、まあ、迷ってる暇はないぞ。今日始まって、昨日知ったんですよねイベントのこと、昨日か一昨日かで、そう、迷ってる暇なくて、全然もう後悔したくないし、来年オフラインイベントできませんでしたって言って1年終わっちゃうぐらいだったら、もうここで頑張って確実にオフラインイベントを5月に決めて、今年を終わらせたいなと思って参加を決めました。 M ステじゃないっちゃM ステじゃないんだけど、2022年の、しかもイベントの最終日が12月29日なんですよ。だから結構長めの2週間とかになっちゃうから、配信も多分めちゃくちゃ回数も多くなっちゃって、多分見るのも大変かもしれないんですけど、時間ある時で応援していただけたら嬉しいです。メロンパンナちゃんの曲はあれですね、リリースされませんのであ、メロンパンナちゃんの歌もさあれしてほしいぐらいやけど、まあそれは嘘ですけど、まあすごい夢の詰まったイベントなので頑張りたいって思ってるとこです。早口で喋りすぎて喉が渇いて、本当に今さっき帰ってきたんですよ。でもね、予選は
8位までだったの。なんか3位上位3名とか5位、あ、5名とかやったらあれやなと思ったけど、8名だから予選はそんなに、あの、何ですか、あの、突っ走らないでいいかなっていうか、なんていう、本当に私この何1位を取りたくて、そうなると別に8位でいいじゃないですか、賞味。あ、ありがとうございます、さっき気づけありがとうございます、頑張るぞ頑張るぞ。そうで、なんか昨日眠れなかったんですよ、本当に考えすぎて。もう本当に私さ、自分のさ気持ちばっかりが先走っちゃうから、そう、2位じゃダメなんですよ、1位じゃないとダメで、もうすごいさ、あの気持ちが先走っちゃって昨日寝れなかったもん。え、どうしよう、1位になった時がとか思って。しかもさ、地上波っていうとさ、結構なんかあのどっかだけとかさ、東京だけでも地上波じゃ地上波じゃないですか。最高なの、長崎でも映るんです、そのテレビ番組、歌番組、歌番組なんですか、音楽、まあ、深夜なんですけど、確か12時とかやった気がするけど、それでも長崎で映るってなると、私のおじいちゃんだっておばあちゃんだって全員見れちゃうし、お友達だって見れるし、お母さんだってもちろん、そう、なんか東京だけとかじゃなくて全国じゃないのかな、でも長崎が映るんですよね。すごい、なんかもう偶然が重なったかのように、オフラインバスライブも5月って書いてあったし、私のためにこのイベント計画してくれたんじゃないって言いそうになったぐらいです。本当にエントリーしないで敵にならないで、私のそんなこんなね、早口になりました。いや、そんな私の歌聞いてさ、あの具合悪くなる人とかいないでしょ。そうなんですけど、あの大丈夫かな、その心配はちょっとあります。そんななんか歌がそんなね、なんかそう押してきたわけじゃないので、歌を押してきたわけじゃないっちゃけど、でもね、歌は好きだよ歌は好きです、歌は好きだし、ステージに立ちたいなっていうのは、久しぶりにねステージに立ちたいなっていうのはずっと思ってたから歌いたいです。バスのステージがえ、バスのステージって何なのか分かんないけど、でもさ、多分 T シャツイベントの時よりも長く一緒にいれるかなと思うんだけど、え、分かんないけど、ライブだもんね。月とは、上手は別、あ、そう、そんなさ冷たいこと言わんでよアイドルデビューね、アイドルか、でもアイドルじゃん、もうアイドルじゃん、もうソロアイドルじゃん、歌なんか提供してもらってさ、テレビ番組に出てさ、ライブしたらもうアイドルやん私じゃあアイドルになれるんか、これ撮ったら。そう、歌といえばお水木ちゃんだよね。まあそのそれはまあ共通認識ですか、ですよね。 T シャツイベント、え、でも T シャツイベントよりもなんか良さげなイベント、あのオフラインイベントになるのかなと思ってる、勝手に。え、おいしいと通り過ぎるのじゃない、中に入ってるの、多分お客、観客を入れてって書いてあったから、観客を一緒に、あ、観客を入れてって書いてあったから、多分ファンのみんなとが中に乗って、で私がライブするんだけど、ライブの様子が、あのバスのなんか側面みたいな、なんかさ、なんかモニターがついてるのよ。バスライブってなんか調べてみてください。バスライブ、ライブバス、紫歌姫の、あ、そう自称じゃなくてみんな言ってる真ん中のそれはなんか抽選なのかな、そういうことも一人で考えてたもん。これって好きなあの早いもん勝ちで席みんな座んのかなとか思いながら、一人昨日全然寝れなかった。そう、あ、全然、あの本当に、あの何ですか、無理しないっていうか、できる範囲で応援してもらえたら嬉しいです。1位を取ってオフラインイベントを5月に開催して、ちょうどさ、海外のお二人もさ、5月は行けそうみたいな言ってたなっていうのも思って、言ってなかったっけ、プリントさんがニメでさ5月行けそうって言ってなかった。しかもさ、
ポミさんとかも言ってたから、オフラインなら会いたいって。みんなでバスに乗ってイベントじゃなくてライブっていう名前なんだけど、ライブやりたいと思って。ライブバスって言うんだって。ライブバス、地上波歌唱出演、楽曲提供。しかもね、この楽曲提供してくださる方が365日の紙飛行機を担当してる方らしくて、でもう一つがあのキング&プリンスの、あのシンデレラガールって言うと分かりますか。あの私さ、花のち晴れ見てたから、ドラマ知ってるの、曲知ってる知ってるって言って、どっちもアイドルだから、なんか1位取って楽曲提供してもらえるってなった時に、もしかしたらなんかアイドル向けに強いあの作家さん、作曲家さんなのかなと思って、なんかめちゃくちゃ湧いてた、テンションが上がってた言われて、いや頑張るって言って、夢ばっか見散らめとか言われたけど、そうなんだ。お母さんってさ、めちゃくちゃさ、なんか保険かけるんですよ。私なんかさ、よし絶対1位取ってやってやるぞっていうメキメキメキってはなっちゃうんだけど、なんか保険かけてるのかな、お母さんは。なんかもうそう、現実的なの、なんか保険かけてるのようにしか感じないそう、なんか私が多分一人で盛り上がりすぎて負けて悲しむ展開を想像しちゃうんですよ、お母さんは。私はもうあんまり、あ、そう、メラメラ、そう、私はあんまりなんか悪い方向には物事を考えない。そう、ん、オンライン話会あるの、本田さん。私この間本田さん会った、めちゃめちゃ優しかった、大好きっていうことで、29日まで、今日何日 ?16? だいぶ長いかな、2週間ぐらいあるんですけど、頑張りますので皆さん一緒についてきてください2週間頑張るぞ、頑張りますよ。本田圭佑じゃないね、てかめちゃくちゃ寒かった外がね、見てこれ、クリスマスマーケットに行ってきました。人生初めての、あ、人生初めてのクリスマスマーケットってやらに行ってきました、リュウさんと。人多すぎ、マジで人多すぎてマジで無理だった、歩けなかった、もうあのあれもご飯食べる場所もなかったよ。うん、あ、日比谷ですか、引きちぎっちゃったよ、ちょっと待って、こちらです、じゃーん、ん、じゃーん、東京クリスマスマーケット2022、これ、え、チームラボね、私行きたいっちゃけど、多分リュウさんがさ、写真に興味なさそうじゃんね、言ってないけど行こうって言ってたけ、でも行きたくて、ラボに行きたすぎてユーカリに誘って行こうかな、写真撮り合える人がいいじゃん、私だけ撮ってもらうと多分なんか面白くないから、撮り合いっこできる方と行こうかなと思った。え、そう、チケット買うともらえるんだけど、びっくりした。最初さ、入るときにリュウさんに、あのマグカップ買って帰ろっかって言ったの、せっかくやし、なんかすごい押してたとか、なんか並んでてたから、めっちゃあのなんか押してたからそう、可愛いと思って、あれ買おっか帰りにって言ってたら、なんかもらえたの、もらえて超嬉しかった。なんかさっき来るさ、10年 10% をさ行ったり来たりしてる、もう無理なんだけど。2022年ちょうど12月29日が最後やけん、最後いい締めで締めたいなって思ってます。頑張ります。あ、でもみんなもう
ちょっと一つ言いたい、なんかあの応援できないからってさ、応援できないからとか言ってさ、なんかネガティブになったりとかさしないでね、本当に。なんか応援できないからコメントしませんとか、ちょっとイベント期間中は配信離れようかなとかいう人もきっといると思うんですけど、何にも気にしないで、そんなのは本当に気にしないで、ハート一つでもすごい何ですかあれにもなるし、応援になるし、コメントだってそうやし、もう全てあるあなんですか私の応援になってるので、マジでネガティブにはならんでくださいね皆さん、本当にって言いたい。本当にそうですよ、生きててすいません生きててすいません、やばい、応援できないのに、そんなこと言わないで言わないで、そう毎日ねみんなが来てコメントしてくれるから配信が成り立ってるんですよ、成り立ってるし、生まれてすいませんじゃないでしょ、気にしもう気にしないで、本当に気にしてないことが一番いいです、気にしてない人が一番素晴らしい気にしちゃダメさ、気にしたらねもうダメばい、そんな私がもう嫌やもん、そんなで配信いなくなっちゃうとか。そうだよね、年末なんかいろいろ大変な、クリスマスもあるしいろいろ多分忙しいと思う、全然何ですか気にしないでください本当に、うん、すいませんでいいんです、気にしなくて、あそうそれでいいんです、それです、一押しやりたい、一押しで あってほしいけどね一押しではあってほしいけど、もえさんボーナスくるボーナスって何、ボーナスってあんま分からんけどさ、あサンタさんがね今日もめっちゃ可愛い、あれ今日前髪切りすぎとっちゃけどさ、意外となんかこれぐらい切りすぎてもなんか意外と問題ないかなってお出かけ行ってから思った、お出かけ前はあーもう切りすぎ切りすぎやーって思ってたんだけど、そんなこんなで、まあ、イベント終わるまではどんなに順位が低くても29日までは本当に終わるまではってか終わるまでは終わるまで上を見て上を見て夢を見続けたいと思います、私は。でもって本当に楽しいんだよね、こういうさイベントに出てる期間がすごくね、生きがいっていうか毎日さ考えるの、その島村の時もそうだけど、島村のモデルになるのかみたいなのをずっと妄想してて、寝る時とかもうわー島村かとか嬉しいなみたいな、ハウかみたいなね、ずっとこうやって考えるんだけど、やっぱね夢を見ることは楽しいやん、楽しいなと思いながら昨日寝る時、しかもねめちゃくちゃ昨日本当にね気持ちが先走る傾向がすごくて、なんかねライブバスとかバスライブか、バスライブとかその歌番組とか、なんか衣装は自己負担って書いててもしも1位取った時はどんな衣装を着ようかなとか思って調べてた、しかも1回眠りについたのけどパッと思ってもう寝れなくて、考えすぎて妄想が激しくてめっちゃ調べてたもん、こんなんあるんや、レンタルできるんやとか。でもドレス着たいからさ、ドレスめっちゃ見てたもん、シーンとかでさめっちゃ可愛いのあってとか思ってから、もうめちゃくちゃ妄想を繰り広げてました。チケット取れないことないんじゃない、だって結構入りますよバスの中って。りゅうくん元気でしょ、でもなんか人混みに疲れたって言ってました。おはようございます、こんばんはやけど、そうなんかミニドレスみたいな、なんかね憧れはなんかね西野カナさんみたいな、わかります、キラキラの西野カナさんのち
ょっとライブの見てみて、衣装めっちゃ可愛いじゃん。ああいうのにちょっとイメージが憧れてる。ああいうのなんでエントリーするの。おいちゃんがの敵が増えるやろ。りょうはバス来てくれるでバスは知らんけど、みーちゃんが歌出せるようになったら毎日あの Spotify で聞くってなんか意気込んでました。さっき帰り道話し寄ってからさ。でもすごいあの競争率の高かイベントやろって言われて、まあそうねって言いつつ話しつつ応援してますって言われました多分ね、なんかリュウさんはあんまりね、2人でいる時、2人ここの実家とかだとあのほらね、部屋とかいっぱいあるし、あの喋っていいし、全然配信中も喋っていいしさ、音楽かけてもらってもいいんだけど、ここにいる時はさ、あの静かにしてもらわないと困りますから。私もね、静かにしてっていうけんさ、多分そんなガンガン配信してもすることをね、ちょっとね、ちょっと多分そんな望んではないと思うんですよあの静かにだんまりここのベッドとかにソファーとかに座っとくことになるからね。なんだけどイベント出ますって言ったら、いっぱい配信してくださいって応援してくれたけんか、ありがとうございますって言って、ちょっと龍さんいる期間もちょっとお休みとかはなく、ずっと配信、毎日配信することになると思いますけど、すいませんって言って静かにしててねって言いました。そう、まあいいんですよ、私の家だから。そうでもそんなジャイアンみたいなこともなかなか言えないじゃない言えないじゃない。え、ずっとこの肩が痒いんだけど、何なの。ずっと肩かいてるんだけど、私痒い肩が。そうね、とりあえず初戦じゃない、予選突破に向けて、予選突破ワールドカップみたいに、ちょっと水木 FC のワールドカップ突破しましょう優勝しよう。なんかかぶれたんかな、かゆいわめっちゃ。あかっちゃんお久しぶりじゃないやろうけど、まあ一応お久しぶりってことで、一回お久しぶりやめなさい。前田大然さんって誰なんだろう、誰なん、知ってる人いる、前田大然誰。あ、違う犬善か、あ犬善誰。海瀬さんこんばんは。あそう、初めましての方も、 DS さん初めまして、こんにちは、野江瑞希です、よろしくお願いします。どんどん応援してもらいたいので、初見さんもたくさん瑞希を知って応援したいって思ってもらえるように頑張ります。犬善誰なんだろう、絶対 FC なんだよね。リヒスさんコメントありがとうございます。今日からもうイベント参加してるので、ぜひ応援してください。グッドグッドジョブ。え、制作誰やろ。俺なの、フミティさん2人おったん。ん、繋がるからこそ超えていける。え、なんそれなんそれ、何の話っけ。ワールドカップの話、半分は俺。え、なんそれ、フミティさん半分、マチュさん半分みたいな、そういうシステム。おうちんちゃうやろ、予選参加たくさんやほんとね、私ぐらいよ、その私ぐらいよ、ライバーさんでイベント参加したらファンの方も参加しらすっていうの、よくない。あ、そうなんですか、スローガン、そういう感じなんだ。え、全然知らんかった。かっこいいね。おみずきもそのスローガンでいこう。水かけたら増える。え、なんじゃそりゃ。実は尾上みずきさんでもいうこと
たかりさんこんばんは。ってことで今日も2時間配信しようと思いますので、皆さん寝ない方はお付き合いください。水着しちゃったもおかしい。ただね、たまにおかしくなるんだよね。普通いつもいつもたまに変やけど、そうとりあえず8位を目指して予選突破するぞ。で決勝は絶対に1位を取って5月にみんなでバスツアーだー。おーおお、バスツアー行くぞー。おお、おみずき曲出すぞー、曲出すぞー。おー、え唇濃くね、え薄い日なんてあった、過去一度もないでしょ絶対。棒読みだな、棒読み嘘や、ちょっとマジで痒いんだけど肩。酔い止めか、でもゆっくりって書いてあったけんか、ゆっくり動くんじゃない、スローで。あリュウさん私もお水ついてくれ、なみなみつぎすぎやろそれ、絶対こぼすやめてくださいよそんな。めっちゃなみなみになんかお水こぼしてる、あこぼしてついてる。いやいや大輝さんこんばんは、頑張すろ頑張すろー、みゆこ非元気かな、頑張ずろー頑張ずろー。渋谷なんだって、渋谷だよ、渋谷でバスライブってね、どんな感じなんだろうね。ただ私は本当にスーって通ったのを見ただけだから。今日も可愛い、ありがとうございます、わーい。バスジャックやね、ほんと貸し切りだよ。お水着の明日みゆこに会ってくるけど、なんか伝えてくる、置くことある、あお水着アーティストデビューするらしいよって伝えててください、5月ライブやるらしいよって伝えてってください地上波で歌披露するらしいよって伝えててください行こうかって何、行こうかってなんだっけ、聞いたことあるな。可愛いと超可愛いはどっちが嬉しい、え超絶可愛いが嬉しいやろそりゃ、超絶可愛いが嬉しいダイエットきつい、わかるよ、もう私も今日ダイエットする気満々だったのにさ、クリスマスマーケットでさめっちゃ耐えてしまったもん。鵜呑みにするからやめてちょっと鵜呑みにでしてもいいよそうしようそれでちょっと現実にすればいいんだよ。スイカ、あスイカ知ってるよ、パスモとかでしょ、スゴカとかでしょ、あとなんだっけ、早川県とか、早川県だな、福岡か、えスゴカって九州だけなの、違うよ、えマナカ、マナカは友達、私の早川県は持ってるよ、早川県持ってます、今3キロ、うわすごい、3キロ落としたの、すごすぎ、全然落とせん私は。あ田口真中さん、スイカの名前はジャガイモです、えスイカに名前とかつけれるん、スイカにジャガイモってつけたん、え気まず、スイカにジャガイモってつけたん、筋トレしたら体が変わる、あそうだよね、私も毎日最近筋トレしてて全然体が違う、今日もずっと体ぶれんやろとか言って階段を全くぶらさずに降りるっていう謎の自慢をリュウさんにしてましたでも全然ね体幹がね強くなった、ラトとかの普通に腹筋しかしてないけど分からんわ、でもスクワットもしてるよ、みずきも作ろう、みずきいいじゃん、みずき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 ってあんま呼ばれんけん、別に自分の名前っぽくないけんいいおみずきやとは私かってなるけど、みずきって言われても、みずきって言われても
多分反応せんねん私、水木って言われても。タッチするとバイってなるバイッバイッ、どういうバイなん、グロん、グバルディ、グバルディオル、あ、ディオルバリの体幹。私体幹ね、もともと結構強いんだよ本当に。自慢自慢だもん、体幹強いの。でも元もそれに加えて、元の体幹に加えて最近体幹をね強化してるの。だけんかひゅいって押されてもあーってならんばい。可愛く女の子おっとっとってなるかもしれんけど、もうブレんけん、ポッてされてもいくらかひゅいって押されてもブッてなるぐらいかな、ぐらいです。どうやって毎日筋トレしてるよ。 1,2,3,4 とか 1,2,3,4 とか、あと何してるっけ、あ、いっぱいしてるよそれ、5セットぐらい、あ、ごめん嘘ついた、6セットだ、6セットプラススクワットで7セットですね。そう、最近は30回かける7セットとかでやってます。いいのタクグえず食えるかもしれん。おお、何の音、耐え戦えるばい。ドロップキック、あ、全然ブレないね。ブレるどころか、あの多分ドロップキックした方が痛めるんじゃない足とか、本当にあまりの強さに。逆に危ないよドロップキックする方が。昨日6セットだったのに思ったらえ、昨日、え、嘘、6セットプラスな、プラススクワットっちゃ、最近スクワットしよるけんか、なんやねオンライン切り飛ばし会、私が絶対ヤフーニュースなるやんファンを蹴ったって訴えられる。顔だけで1位にしてくれるかな。いやー初めてやね、音楽系は初めてですけど楽しみ。基本的な、なんか私のあの何ですか、あの目標っていうのは結構モデル、ランウェイ系とか、まあ、雑誌系とかモデルをメインで目指してるんです、目指してラインライブはやってるんですけど、これはねもうすぐね食いついちゃった。楽器をプレゼントさせていただき、楽器練習し始め、楽器練習したいの。でもね声耳短いからさあんまり楽器弾けないんだよね、何の楽器も。ツーショット回でファン踏みます、え、踏みまくる、すごすごいでもすごい需要があるんですよねきっと、すごいな、怖か話だけ聞くと怖くよね。モデルさんなんですか、そうだよ、お水木モデルさんだけど、もうアーティストになるかもしれん来月から。私の歌さ、アップルミュージックとかで聞いてくれる、みんな聞いてくれる、もしもそうなった時は。いや聞くしかないよね、聞くしかないばい、毎日聞くしかない。あ、リアルに送ろうと思ってたんだ、え、ほんと、え、何の楽器、え、マジで、じゃあ5月までに習得するね5月までに習得して、あのバスの中で弾くわ、なんか分からんけど。ウクレレですか、ウクレレ弾こうかな。あ、でもそういうのもできるじゃんね、オカリナ。でもさ、トライアングルやったらめっちゃいけるわ。私トライアングル歴3ヶ月ぐらいありますからね。小学校6年生の時に音楽隊でやった、3ヶ月毎日毎日で本当に、なんだっけ、あの ルパン三世、ルパン三世のやつで、あと大太鼓大太鼓とトライアングル、チーンドンドンドンってやってた。
ドラム、あ確かにドラムだったら弾ける。あ確かにね、小指使うもんね。頑張ってもらおう。でも何かによるよ。リコーダーとかやったらね、マジでね、あれこれがこれが届かんちゃね。でギターもね、でもねやってたんだよ昔、だからできんことはない。ギターはないかさすがに。小指使わんやつかな、それやったらいける。ハーモニカとかだったらいける。タンバリンとかもいけるよ。カスタネットとかもいける。ブブゼラ、え、ブブゼラって何？ごめん、ブブゼラの分からんわ。口笛、口笛私できんけん、あのイライラさせてしまうけんせんわ。全くできん、全くできん。ドラムって両方両足、あ両手両足違う動きするけど大丈夫？あーこっち前に回してこっち後ろに回すのとかできるけん大丈夫。ねえ見て、こぼしたとここにビーフシチュー。もうショック。ハーモニカだったらいけるかな。え、ブブゼラって何？見たらわかるかな。ティンパニー、やばいよねこれ。ちょっと取るの忘れてた。後で洗剤で取ろう。洗剤で取ったら取れるんだよ大体のもの。右手で四角、左手で三角。三角がそもそも難しい。あこうか、こう。あ難しいね。でもまあ練習したらいけそう。え、なんかでも確かにサッカーって聞いたらブブゼラがなんか分かったかもしれん。なんか楽器なんかあんま知らんね正直。あんま知らん、楽器なんかとか言っちゃった。楽器分かんないな、分かんないですけど、ちょっとなんか楽器いただける機会があったら習得してぜひ披露します。でも緊張しちゃうな、オフラインでなんかライブだなんて、ライブだなんて緊張しちゃうよ。ライブとか言いながらさずっと喋ってたらどうしよう。歌うの2曲とかになってしまうかもしれない。大丈夫かな。せっかくやけん歌歌いたいけどね、しかもさあの渋谷の中でさ、あんな渋谷で目立っていいと私が。ソロコンでしょ、ソロコンだよ。誰以外、私以外誰がおるさ、一人だからね。ソロコンだよ、やばいよ。海月のソロコンサート、ソロライブじゃん、楽しみ。考えすぎるじゃん。でもブリントさんも5月だったら来れる？ワンちゃん来れるって言ってなかった？日本来てよ。ぜひ1位取った日にはぜひグッズ。グッズとか楽しそう。作りたい、作りたいな。やばいね、渋谷の街中にケツがでかいの。そんなケツ映さんやろ、ケツ映さんやろ、そんなの。え、見たことない渋谷。私この間ちょうど見てさ、そう4人ぐらいで歩いてて、4人かで歩いてて、私がその、 あの渋谷のバスを見つけちゃったの。それで追いかけてったの。やばいあのバスと思って、めっちゃ面白いと思って、アイドルさんにわーって手振って。でもアイドルさんもめっちゃ楽しそうだった。めっちゃゴージャスな衣装着て、ファンの方めっちゃ近かったよ。もう当たり前だけどね、バスだから。めっちゃいいあれと思って、お姉ちゃんさんに言ったの、マジでその場で。マジであれやりたい、あれやりたいって言ってから、やりたいって言ったけど、 あれやるっていうのやばいねって、あれやるのやばいよって言ってたのに、まさかその2週間後イベントで見つけるとは本当に2人とも思わなかった。そう、忘れかけでしょ。そうだよ、マジでびっくりした。あんなのあるんだと。戻りたい、アイドルに。
そうね、なんかでもずっとアイドルっていうのは多分ね、アイドルってよりかは定期的にやりたいなと思うことはありますね。現実に戻ってきてください。はーい、戻ります。現実に戻ってこよう。それは君に歌いたいな。歌えるのかな、わかんないけど。ポーポーも歌いたい。いや、ポーポー歌う、エレナで許可取るの、あいつだって俺は。ありがとうございます。じゃあ私だけ私だけザザラッカーかけてる場面。そうなの、え、ミルテン、ミミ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 ミルテンのミルテン、やばスパムスパム。え、スパムおにぎり結局食べれてないんだけど、食べたいな。どこ探し、あ、明日朝ごはん絶対プラスパムおにぎりにする。明日ちょっとね、もうずっとね、ずっとっていうかリュウさんが来るって決まってから決めてるとこに行くんです。明日はだからちょっと配信明日1時間になるかな、なるかもしれない。サラサラサラえ、なんかね、あの言われたもん、ウームの人に、365日のちゃんぽんっていう曲出せって365日の紙飛行機を手掛けてる方だからね。どんな曲になるんだろうね。でもさ、あの打ち合わせがあるって書いてたの。あ、皆さんこの配信終わってから、あのイベント上要項、イベント何でした、イベント情報をぜひ見てくれたら嬉しいんですけど、なんかね打ち合わせがあるんだって。だからどういう曲にしたいとかって言えるのかな、どういう曲が向いてるとか判断するのかな、歌歌ったりして。でもそういうのもちゃんとあるっぽいから楽しみ。もしイベント取れた日には楽しみじゃない。私も決めてるんだ、もう妄想は一通り終わってるから一通り1位獲得した時の妄想は終わってるから、あのどういう歌を、あのどういう歌がいいですかっていうリクエスト、え、やだ久保くん言わないで言わないそういろいろね、それもあり、それもなんだけど、まあいろいろね妄想して、妄想してる、もう決めてる。あのそこで不合格なマジそれはダメだって。次はダメな時の妄想してね。いやそんなね時間の無駄やけん。もうダメやった時は、あ、ダメやったかってそこでへこめばいいんですよそこでどうせへこむんだから、そうでしょ。どっちにしろ 100% そこでへこむことはもう決まってんだから、もうその前にへこむ必要はないんですよ。ただそこであまりにも考えすぎ、あのいいイメージをしすぎて余計へこむっていうことはまあ大いにありえます。でもまあいいんですよいいんです。そう、いいんですよ。今この考えてる時間の方が楽しいから、そのへこんでるマイナスよりもこっちのプラスの方が大きいけん、プラマイプラス、プラマイプラスだから大丈夫ってことです。めちゃくちゃ妄想してるの。だってね、うん、へこみ慣れせんといけん。でも大丈夫、一日へこめば大丈夫やけん。一日へこめば大体何事も切り替えられる。めっちゃ妄想してんの。だってね、だって自分の曲があったらさ、何かしらなんかテレビに呼ばれた時にもしかしたら使ってもらえるかもしれんし、歌うチャンスが出てくるかもしれんし、長崎とかのね、いろいろ考えられるじゃん。しかもさ、なんかさ、ラブフェスって長崎でフェスティバルあるんだけど、なんかさ、あれさ、なんか誰でも参加できる、なんかステージがあるんだよね。ステージがあって、大きいステージで歌う、みんな歌ってるんだけど、4組ぐらい歌ってんのかな。あれなんか自分で歌いたいですって言って、なんか多分前ちょっとしたオーディションとかあるんだろうけど、採用不採用とかあるんだろうけど、あるので、あのステージめっちゃ羨ましいって、なあちゃんとラブフェスいいよってから
じゃあみーちゃんスターライであそこ立ってきなよとか言われたんだけど、いやさすがにそれね自分の曲じゃないじゃんね。だからいくら自分で行きますって言ってもさ、なんかあれじゃん。だから来年はもし楽曲提供してもらえたらそれでラブフェスのステージ立候補したいと思ってるぐらい。そう、どこに立候補すればいいか分からんけど、でもそういう妄想とかもしてるもん。ラブフェス立ちたいな私、ステージ勝手に。いやあれよ、多分その事前に申し込みとかはあるっぽいけど、なんかね聞いたんだよね、あれはあの何、いやお腹鳴ってますよ、自主性みたいな。あなたはダメですって言われて、有名になれるんやったらいいけどさ、あなたはダメですって言われた。市長になって観光大使に、最高じゃん。市長になって市長になってコマちゃん、市長に私が投票するコマちゃんって投票権あるやろ、長崎住民やけ。あ、そういうこと？あ、歌下手で？やだ、そんな。練習するわ、練習するしかない。夢がいっぱいですね、頑張ろう。ってことですね、頑張ります。で、今日はね、そんな寒くなかった、そこまで寒くなくて、まあまあ過ごしやすかったよ。あ、長崎の市長か、違った、大村じゃない大分だった。大分でさ任命できると。私は明日は博士太郎のコンサートだから忙しいの。あ、そうなの。あ、だから人がいたんだ、博士太郎さんの。あ、違う、関係ないか。なんでやねん、サッシーはダメでしょ。あ、大分の私観光大使な、長崎じゃなくて。長崎をお願いしますよ。大分一回しか行ったことない、2回ぐらいしか行ったことない。明日は早起きしてお出かけします、超楽しみ。お出かけ福井でもいいよ。ああ、恐竜大使になろうかな、 NHK ホールだよ。今日渋谷に行ったんだよね、渋谷に行ったから NHK ホール。長崎ってどこあると、ね、日本の一番左の端っこ。そう、お出かけするの多分レンタカー、あ、レンタカー借りてない、早くしてんといけ。大丈夫で爆買いしてたやつやってた、佐世保、あ、そう、佐世保出身だもんね。何それ爆買いする爆買いするテレビあんの、そんな。日比谷と渋谷、20分ぐらいかかったかな確か。明日傘、待って、リュウさん明日雨だって、やだ。え、明日雨。こんばんは、カルシさん、こんばんは。ね、ちょっと調べてみて、天気予報最悪や。結構近、あ、近かった20分ぐらい。最近渋谷のライブ動画を見てますって。え、どこで見てるの、YouTube とかであるのかな。あ、夕方から、じゃあセーフかな。慌ててるいや明日めっちゃ楽しみにしてるもんね。午後とか夕方から降ってきちゃうかも。あー、マジか。じゃあ一応傘持ってっとかんばいかんね、車に乗せとこ。ごそごそしてますけどでもね大丈夫、めちゃめちゃあの晴れ女やけん大丈夫。明日夕方ん舞台見に行くんだが、やばいじゃん、傘持っていかんばよ、ちゃんと。寒いの、着込んでこゆえさん。サマーランドいかん、夏やろ、サマーランドはいかんばってん。
まあ能天気よ、能天気。おみちゃんはいつでも、え、吸引器ないの？そんなね、申し訳なさそうな顔してもダメよ、ちょびっとだけ。もうおい、ちょっと充電器は一瞬貸させて、貸させて、リュウさん。あ、皆さん視聴者130人いる。ツンツンしちゃおう。ツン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 、あー、ツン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 、こんなツンツン、すっごいツン、あ、ツンツンだな。あ、すごい大量のツンツンですわ。ありがとうございます。皆さん、尾上瑞希です、よろしくお願いします。ふい、明日寒いんか、大変だな。前田犬膳誰なんだろう、どうやって調べられる、調べられんか。ツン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 、ツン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 来てる。130人見てるから、そのうちの100人しかツンツンができないんですよ、 LINE ライブのシステム上。だからツンツン来てないよっていう方いらっしゃいましたら、すんません、自主的にやってください。ツンツン来とらんって言ってください。そしたらもうほんと光の速さでツンツンします。本当に急いでツンツンしますので、ちょっと一旦休憩。はあ、右手がちょっと、右手が右手になってしまった。ツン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 、やばい、ツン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 言いすぎても本当になんかツンツンになりそう。はいはいだな、本当に。ツンツンツン、あ、一生コメント見えないくないって、あ、ツンツン完了しました、皆さん。あ、右手が、では皆さんありがとうございます。ツンツン好き、ツンツン好きだよ。ツンツン好きって何？チュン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 、そうだよ、あと3分ですけど、もう1時間しようと思っているので、皆さん寝ない人いたら、寝ない人いたらお付き合いくださいまし。ん？栗何それ？なんそれ、シフト、ツンツン全員にキーツンツンできる、嘘だよ、ほんと何それ？どういうこと？どういうこと？髪切ろうかなと思ってたけど、やっぱ伸ばすことに決めた。だっていっぱいアレンジできるから、髪長い方が、あ、コントロールっていうのか。あ、トーマさんだ、あ、すごい、はじめまして、トーマさん、すごいすごい、感動しちゃった、びっくりした。はじめましてじゃないんだけど、はじめましてじゃないんですよ、はじめましてじゃないんですけど、あ、お久しぶりです。今楽曲イベントに参加することにしてしました。すごい方だよ、 LINE ライブで1位なんだよ、 LINE ライブで1位の方だよ、マジですごい方なんだって。ありがとうございます、言ってくれて。感動が特徴、緊張しちゃうじゃん、緊張しちゃった。え、ちょっとやばい、ちょっと時間がないので、え、めちゃくちゃすごいイベントのやつね。え、そうなの、そうなの、そうなんですか、ごめんなさい、なんかあの、すいません、あの敵なんか適当な配信しちゃって、すいませんすいませんってはマジか、ちょっとすいません、ランキング見ますね。第1位スーさん、ありがとうございます。第2位クワくん、ありがとうございます。第3位トモさん、あ、トモさん投げてくださったんですか、え、ありがとうございますありがとうございます、嬉しい、ありがとうございます。第4位ブクブクチャガマさん、ありがとうございます。第5位ブリトさん、
ありがとうございます。第6位ポッポさん、ありがとうございます。第7位エレメンツさん、ありがとうございます。第8位 662BPM さん、ありがとうございます。第9位ミニミニブーブーさん、ありがとうございます。第10位秋風さん、ありがとうございます。第11位ジーさん、ありがとうございます。第12位インテリアクザさん、ありがとうございます。第13位タッチさん、ありがとうございます。トモさんもありがとうございました。次の枠もやるので皆さんよろしく。すごいイベントだって言ってましたよね。やっぱりトーマさんでもすごいイベントって言ってるんだから相当ですね。やばいね。ずっと1位に君臨。そうだよね、ずっと1位だもんね。お見好きなら俺も天才だよな。天才だよ。みんな天才だよ。1位が見に来るなんて夢だったら嬉しい。初めてなんか伝わんない悲しみ。ちょっとでもなんかね、ちょっとどういうこと大泉の頭の脳みそがちっちゃすぎてすみません。めっちゃびっくりした。なんかさ、あの一回ウームのあの事務所内でお会いしたことがあって、そうあのほんとすごい方なんでびっくりした。あったんだけど、あのそんなね来てくれるなんて配信嬉しい。うん、ウームの方ですよね。1位だよ、 LINE ライブの1位だよ、すごいな。そうミッドタウンで、すごかった、びっくりした。すごいね、嬉しいな。私もなんかテンション上がってきた。プロフィール一緒、あ、ウーム、そうなの。今日もお見合いかけて3人見えなきゃ嬉しいな、ありがとうございます。また今かな。ねえ、びっくりしちゃった。しかも応援してくれましたね。すごい。ギフトも投げてくださってありがとうございます。それぐらいテンション上がってみんな喜んで、いつもさ喜んでるけどちょっとびっくりしちゃって、びっくりしちゃいました。知らん？ごめんなさいそうだよね、あんまり私しかあんま見ないっていう人もいるのかな、 LINE ライブ。トーマさんいたら絶対1位だよそんなまた来て耳来てほしいな、お時間あったら。あ、そうなんだ。他のすごい、結構リス活ですか、他の配信も見に行く方なんですね。はあ、嬉しい、ありがとうございます。最近2回ぐらい配信見に来なくてごめんなさい。怒らないですよ。何しよったと。あ、でもあれか、サッカー配信か、ラジオ配信かな。トーマさんがエントリーして、マジ？トーマさんエントリーされたらもう 100% 勝てんやん100% 勝てんよトーマさんはもう本当にもう絶対にイベントで一緒になりたくない人ランキング1位だもん本当にいい意味でよいい意味で強すぎても。サッカー部のです JD が来てくれた、そんなですよ本当に。なんかあの YouTube 界のヒカキンさんみたいな感じ、 LINE ライブ界のトーマさんって感じ。ヒカキンさんが多分1位でしょ、日本だと登録者数。なんか LINE ライブだと登録者数っていうか、イベントをどれだけ勝ち取ってるかがなんかライバーとしてのなんかなんていう強さじゃない。トーマさんはマジでどのイベントも1番にいるもん。でアワードも1位だもんね。クオくんライブしてんの？やだ、クオくんに負けちゃう、やめて。ピンク好き買うのありがとうございます。でもこれねすごいね、あの近くに行くとわさわさってなって毛がねピュって
くっついちゃうの。だからあんまり人と一緒にいるときは着れない。え、久保くんいるじゃん、配信してないじゃん。あ、間違った、 YouTube 界のヒカキンさん、え、そう、 LINE ライブ界のヒカキンさんみたいな感じ。そうそう、ちょっと見てきます。え、いいのよ、私のとこにおってよ私のとこにおってよ。あ、ごめん先生、ありがとうございます、ハートありがとうございます。人と一緒にいても着れるよ。え、マジ、このふかふかが嫌じゃない人やったら着れる。久保くんの配信面白い。え、どの久保くん、島の久保くん島の久保くんいるじゃん、ここに。配信してないよ。そう、嘘なんかい。久保さんの配信見て、見ないで、アーカイブでいい。だと尾上瑞稀さん尾上瑞稀負けんよ、燃えとっけん。今回みんなと会えるっていうのはね、結構燃える、燃えますよそりゃ。しかももしかしたら海外の方も5月なら来れるみたいないうコメントをちらほら見たから、もしかしたらってか思ってる。海外のお二人も、お三人、お二人かなポミさんも言ってたしね、オフラインイベントやったら来れるって言ってたからさ。やっぱ痒いんだけど、なんか全身がモチベーションが嬉しい嬉しいって、あ、本当のことだもん。嬉しいって、それは嬉しいって言ってもらえると嬉しいですけどね。オンライン参加、参戦オンラインとかないってばん、ファンミーティングじゃない。え、本当ファンミーティングじゃん。え、ファンライブじゃ嫌なの。ファンミーティング、ファンミーティングじゃない、ライブって違う。ギフト投げてきました。え、誰に、久保くんに。海外なんです。カタール、なんでよ、カタールいるの。ワールドカップ見放題やん、いいの。ファンミ、ファンミーティング、私もねあんまり分からんさね、ファンミーティングって何なんだろうね。でも結構韓国の方とかさ、ファンミーティングってさよくやってない。韓国のあのアイドルさんがファンミーティングって言ってるイメージある。あんま AKB はさファンミーティングないっていうのないもんね、イメージ使うよね。配信しなきゃ、なんで。久保、え、久保くん本当に配信してる。ん、みちゃん登場する前後は勝手にファンミーティングでそうなの。久保くん配信面白いどの久保くんなの、配信いるくない、久保くん。え、仕事が急に来た、マジ。え、ちょっとだけ休憩させてもらおうよ、ちょっと5分休憩くださいってか。無音配信してるの。え、配信しながらコメントで書けるの。サブアカ2つ持ってんの、アカウント。え、そうなの、できないよね、配信1個して1個するって。すごい。あ、タさん、フォローありがとうございます。尾上瑞稀です。よろしくお願いします。日曜の仕事は全力で断りました。あ、全力で断ってください。あの、素晴らしい。絶対に、あの、言っとっけ、私が。入れないでください。ウィンティーさんには仕事、日曜日は入れないでくださいって。3位決定戦。あ、かゆい、かゆい。クロアチア、モロッコ。明日だよね。話し会通過しました、楽しみ、楽しみ、超楽しみ。やっぱね、瑞稀はね定期的に、あ、明後日だっけ、久保くんとウンパルンパさんちょっと似てるよね、わかるわかるね、話し、どうせ寝てるやろ。え、どうしようかなと思ってる。楽しみ、
ぜひぜひ皆さんお話し会、あのね、定期的にねみんなとお話しする機会がないと瑞希はもう生きてられない、生きてられないっていうか生きてられないよ。やっぱ嬉しいもん、みんなからさ、みんなから褒められて嬉しい褒められんか別にみんなとお話しできるのが超好きなの。社畜として断れないことが、え社畜って何やったっけ、あのお仕事いっぱい頑張るってこと、え頑張りすぎちゃいかんよ、頑張りすぎんでいいとよ、あ頑張らんばか、頑張らんでいいさ、どっちなん頑張らん、程よく頑張ってくださいね。あんまねきつすぎても嫌になったらね、かわいそう、褒める前提、え褒めてくれるやんみんなさ、しかも普通に楽しい、なんか後輩ちょっと本当にさ、本当にやってた配信見ながらするのできるの、とちろさんじっとして、えとちろさん動いていい、いいよ痛い、私も動いてると7時間枠7時間ずっとお話しするとトイレとか行けんやん、全然喋らんから、なんでよ喋ろうよ、まだ申し込んでないですって、ああ申し込まないともう忘れちゃうよ、忘れないか、お話し会全部で何枠、7枠あるんだろう、それはちょっと分からんちゃけど、まだ全然いっぱいあります確かって言われた気がする、全然残ってるから、ぜひ皆さんお話ししましょう。でもね、もしかしたらイベントで買ってたら今回の5月に喋り放題のバスツアーがあるかもしれない、それも楽しみですけど、何しか喋るのはイルカだけ、え多分イルカさんといい勝負すると思う、私より喋る人いない、本当にバレンタインとかに申し訳ない遅い遅い、えバレンタイン多分、ね、オンラインないと思ってたね、今年ない気がするさね、そうだけんか今回ぜひ、多分てか多分ほぼ8割ぐらいでないんだよね、そうオンラインお話し会はバレンタインだから、クリスマス今回の後はイベントに勝てば5月会えますけど、オフラインでって感じかな。イルカさんね元気してるかな、お話し会応募しない、イルカさんお話し会来てくれるかな、お正月、え何がお正月な、楽しみだな、いろいろ、うん近い、あ遠い、あ遠いか違った遠い、5月が遠いってこと、あっという間よ5月なんて、もうすぐそこだから、やっぱり海を配信見られる日は幸せで嬉しい嬉しい、ありがとうございます。じゃあもうこれが最後の話し会、まあオンラインだったら5月お誕生日できるかもしれない、もしオフラインできないかったってなると、イベント負けたら今後話し会とかないんですか、えお話し会はある、ただ2月が泣いてだけ、2月のお話し会がなくて5月したいですって言いたいんだけどって感じですね。でもこのイベントに勝つからオンフラインでできるってこと信じてます2月オフライン、いや2月はね無理っぽいっちゃん、5月なんよ多分、どっちにしろ2月ってあったぶんね、準備し、もう今準備し始めてって感じになると思うけど、いろいろ会議したり打ち合わせしたりってなるとね間に合わない5月に気がする、そう難しいんですよオフラインって、私がオフラインやりたいですって言ってオフラインイベントを開催してもらうってなると、いろいろねその会場をあれしたりチケット販売の方に行ったりとか言って、すごいねすごい何なんか自己負担みたいなのがすごいなんかかかったりしてっていうのもあるから、多分なかなか多分させてくれないんですよね、そう
なけど、イベントで、イベントでオフラインイベントやるってなった方が確実で、あの確実で、あのなんだ、その手順的には一番多分簡単な手順なんだと思う。わかりますか？手順的にって意味わかる？そのね、会議をしたりとか、私があのこうしてこうしてこうしたいですとか言ったりね、あるんですよ。チケット販売とか会場設営とか、そういうの全部してもらわないといけないから、ウームにね。ってなるとウームの方もそう簡単に、はい、オフラインさせますってはならないわけよ。うーんってなるわけですよ、きっと。そうそうってなるから、もうイベントでイベントを勝ち取ることによって、そう、あ、そうそうそう、 LINE ライブのイベント側が全部してくれるっていうのと、まああれですね、あのまあ強行突破みたいな感じイベント勝ったからもう絶対オフラインできるじゃんみたいな、ちょっと強行突破感はあるんですけど、でもまあちょっとそっちの方が手順的には簡単、簡単っていうとかな、簡単やし確実に会えるじゃないとかね。まあ、1日店長とかさ、あの T シャツイベントみたいな感じで、緩かったしね意外とねウームでやるってなる方が多分もっと厳しくなっちゃう。まあオンラインイベントもまあ厳しいっちゃ厳しいじゃないですか。あのなんかその、あるんだっけ検査みたいな、あ、ないんだっけ、ないんだっけそう、多分ね、でもオフラインイベント、なんかイベント獲得してオフラインイベントやるのすごいね、でも緩かったしね、楽しそう、楽しかったし。うん、そうね、おみちゃん発信でイベントやるっていうのが、まあそりゃ一番とかいいけど、いろいろなそういうもん、いろいろなことを総合的に考えると、あの実行までがすっごい道のりが長いんですよ。長いかつ厳しい、すべての人が OK を出して、でまた準備が始まってみたいな感じで、うん、オンラインはそんなあれないのか、なんかチェックとかないんだっけ、ないのか、なんかないって聞いた気がするな。ああそうですね、そういっぱいいろんなスタッフさんがウームから出したりしないといけないからね、多分ね、そうなるでしょきっと。 LINE ライブだと LINE ライブのイベント側さんがやってくれるから、ウームはマネージャー一人、私のマネージャー一人って感じで、オフラインをサクッとできちゃうから多分あの簡単ってことですね、ってことですけど、まあちょっと分かんないですよね。そうですよね、とりあえずとりあえずもう参加したからには取るぞっていう感じですね。難しいんだよね、オンライン、オフラインが難しい。オンラインはね、まあ、結構簡単にさせてくれますけど。ストーリーのアンケート答えてきます。え、私も答えるよいつもかぶったりするんかな、イルカさんと。たまに2票ぐらい入ってる時あるもんね。あれ、イルカさんとかぶってたのかな。なんとなくこのイベントで会えない気がする。何言ってるの、ダメだよ、あんだから。でもね、確かにね、すごい、多分すごいイベントだと思う、マジで。どうしよう、やばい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 。あ、みゆこか、みゆことかぶってんの嬉しい。はあ、頑張ります。なので29日まで。カムイさんこんばんは、カムイさんこんばんは、おのうです。ちょっともう11時と思って、そんな遅くないか、夜遅くてすいませんって言ってたけど、そう遅くなかった。頑張るじょー。でもすごいよマジで、超楽しみなんだよね、超楽しみや。だってさ
バスツアーってことやね。やろ。え、観客の選び方そんなことあります？観客がさ、私の知らない日観客が入るなんてそんなことないでしょうね、絶対に。ゴムもう一個どこにあるっけな、髪結びたいな。うん、なんで髪結んだかって、なんとなくさ、あれ髪留めもう一個どこ置いたっけな。普通にチケット売ってくれた、普通に売ってくれるんじゃない、普通に売ってくれないの。え、普通に売ってくれるって思ってた。観客決めそう、運営が、え、例えば、え、全然盛り上がらないじゃん、私の知らない人が観客に来たってじゃない。フロンタイ、あ、そう、見た、びっくりした。最近びっくりする、遺跡事情、遺跡事情、遺跡情報見て、ね、この髪ダサいけん、ちょっともう一つゴムどこある。来週から東京に1週間出張なんだけど、イベントして1週間来週から、したいよ私だって。でもさ、そんな遠くないでしょ、東京すぐ来れるでしょ車で。そうよ、今 J リーグね、めちゃくちゃトレードかそうなんですよ。ちょっと待ってね、髪止めがない、ちょっとどこ行ったか、これでいいや、よし。長崎とかね、厳しいですよね、東京ですら厳しいのに。ああ大変ですね、大変です。え、わかんない、残留なのそれ、わかんない、まだ出てないっしょ、もうちょっと上か、ん、開いた、なになに、水木に会う前にエステ行っとかないと、エステ、じゃあ4月に行かんといけん、5月に会うけん私も行く場合めっちゃ想像したもん、あ、もしかしてバスライブやれるってなったら、あ、ださ、こちらけゴム見えて、もう、あ、バスライブできるってなったら、できるってなったら絶対に小顔矯正に行くぞって、小顔矯正に行ってダイエットをして3キロ痩せて、で衣装はドレスにしようとか思って想像してるな。やった、丸い、イエーイイエーイ、丸すごいね、この丸さ、ちょっと自分でも尊敬するわ、なんかこんな綺麗な丸になるんだ。丸もりもりみんな食べるよ。あ、福ちゃんこんばんは、こんばんは、おもめみずきです、よろしくお願いします。福ちゃんツンツンしますね、じゃあみんなもツンツンするよ。まいさんこんばんは、みやこブルーさんこんばんは、あっきーさんこんばんは、かむいさんこんばんは、ガニメディさんこんばんは、ユーミンさんこんばんは、NK さんこんばんは、コモさんこんばんは、ディリリンモートさんこんばんは、ケイさんこんばんは、スーさんこんばんは、野口さん、あ、野口さんこんばんは、おにぎりさんこんばんは、マウさんこんばんは、ポンさんこんばんは、インテリアクスさんこんばんは、ぷくぷく、あ、ぷくぷく茶川さんのこと、ぷくぷく、すいません、ぷくぷく茶川さんこんばんは、ひかるさんこんばんは、いとしさんもこんばんは、長崎在住のにゃんさいじんさんこんばんは、ベジータさんこんばんは、かちゃさんこんばんさん、あ、こんばんさん、かちゃさんこんばんは、ごめん先生こんばんは、かまちゃんこんばんは、ブイントさんこんばんは、ふみてぃさんこんばんは、こまちゃんこんばんは、ファイナルベントさんこんばんは、662BPM さんこんばんは、大好きさんこんばんは、せたかさんこんばんは、くぼくんこんばんは、ともぴさんこんばんは、かさま、か、朝勝さんこんばんは、ししまんさんこんばんは、ガットゥーゾさんこんばんは、犬善さんこんばんは、
ファンさんこんばんは、カサポンさんこんばんは、メンカタコッテリさんこんばんは、佐藤亭黒弟子さんこんばんは、佐藤亭黒弟子さんこんばんは、ジャスミンさんこんばんは、マサ888長崎2マサさんこんばんは、工藤さんこんばんは、マサーンさんこんばんは、ソースターさんこんばんは、エレメンツさんこんばんは、アッサーさんこんばんは。犬善誰なぁ。トキさんこんばんは、ヤチさんこんばんは、ロトムさんこんばんは、ジーカさんこんばんは、シューサーさんこんばんは、タテメヤマさんこんばんは、モグリンさんこんばんは、リュウヘイさんこんばんは、ケイさんこんばんは、 KBG8 さんこんばんは、ロケットスニカさんこんばんは、ユウさんこんばんは、ケイさんこんばんは、アサさんこんばんは、こんばんは、ツンツン、こんばんは、ツンツンタイムが終わりました。ちょっとお待ち、ういよ、うい、こういう時滑舌いい。え、ほんと、そら嬉しか、せっかくツインテールしたけんか、ツインテールしたけん髪を巻いてみよう。おみずきは髪を巻くのが本当に世界で一番下手くそなの。上手に巻けるかな。1ヶ月ぶり、餌ばっかり、2ヶ月は嘘よ。髪赤いな、何髪赤いは完全に良くないよね。黒髪を目指してるのに髪赤いのはちょっとやばい。髪赤い？やだ、嫌なんですけど。女子学生、イエーイ。ちょっと幼く見えるね、やっぱツインにすると。今日前髪切りすぎたけど結局いい感じじゃない？いい感じやない？なんだかんだ俺の心の方が赤い。はにゃはにゃにゃにゃはにゃ。18じゃどんな髪して、そうそう、それさ思ったんだけどさ、こないださ服、黒のこないだ買った服にしようかなって言ってたじゃん。じゃなくてさ、去年のサンタさんにしようかなと思って、今年は今年のコスプレをねプレゼントでいただいたの。言ったっけ言ってないよね。あ、喉に変なおじさんが、スネマサさんこんばんは、どんな変なおじさんが住んでるの、めっちゃ気になるけど、コメントぜひ待ってます。変なおじさん、変なおじさんじゃないか、な、変なおじさんが住んでる、さん住んでる方。そうね、そう、今年ねもらったのプレゼントで、それをね着たくて、あ、まあ、ちょっとまたこれはまた別の日に話そう。なんだけど今年は去年着たサンタのコスプレを今年も18日にしよっかなと思ったりしてる。どう？全然熱くないな、全然触れるレベル。こうか、そうしよっかなって思ってるんだけど、どう？せっかくクリスマスイベントって言ってるからさ、せっかくだったら慌てんぼうのサンタクロースになろうかなって思ってます。くるくるな、めっちゃ水着着てる水着着てる。水着はありえないでしょ、どう考えてもこの時期に。もう誰ですか、ぼんちくんって人は。水着お願いします。水着でやったらやばいね、寒すぎて。ひょい、え、待って、全然負けてないじゃん。何これ、信じられない、何これ、信じられなすぎ。みんな水着で参加する、え、逆にみんなも全員水着ならいいよ。
ふんどしでもか、なんでよ恥ずかしか、ふんどし、ポケモンの主人公が変わったみたい。え、サトシ、サトシじゃないの、誰のサトシ以外の。え、待って、髪むす、こんなには髪巻くの下手な人いるの、この世。オッケー。え、マジ水着で参加できるの強っ。河原のスイッチね、一応入ってるっぽいんだけど、こっちが悪いってことでいい、私が下手じゃなくて。入ってるよねきっと。優しい、私じゃなく、私の下手さじゃなくて、このカールのスイッチが入ってないことを疑ってくれる誰さん、福ちゃんめっちゃ優しい普通減ったって言われるかと思った嬉しい、ありがとうございます。一応入ってるっぽいんだけどな、もっと高音にした方がいいですか。母校は付属の中央ふんどし、え、ふんどしで水泳するの、やばっ、初めて聞いた。赤いパンじゃないの、赤いパンじゃないわ、水着じゃないの。やけどね、専用にする。私結構やけどに強いけん大丈夫、結構何でも熱いもの熱々のままいっちゃう。よし、キューティクル、髪痛めない、そうそう、髪痛むことが一番悲しいけん私的に。はあ難しい、髪巻くって本当に難しい。毎日巻いてる、なんかお出かけ行ってる、お出かけとかお仕事とか行ってる、お姉さん方本当にすごい。カシャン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 、イエーイ。あ、レベルアップ、ブクブクチャガマさんおめでとうございます。レベルアップ、レベルアップ、おめでとう。本当いつもご苦労、本当ですよ、私にはもう絶対にできない。お、どうですか、負けた、全然負けとらんやこの野郎、全然負けとらんくない、負けとるんこれって、もう嫌になっちゃうね本当に。あらあらでもズボン履いとるよ、全然負けてないもん、ほらわかる、もう嫌になっちゃう、嫌になっちゃう。巻くって本当に難しい、負けてるわ本当に、カールに負けてる。はあ、どうしたら綺麗に巻けるようになるんですか、教えて誰か。負けとる、違う、負けとる、負けとらんよね絶対。おやさん最近仕事忙しい、あ、そうなんですね、頑張って頑張って頑張ってくださいとお伝えください。おみちゃんが応援してましたって。負けたら、うん寝るんかい。あ、これ負けたんじゃない、ほらほら、やっぱね、こうストレートにすぐなっちゃうからな。そう、美容室に行けば綺麗に巻いてもらえるんだけど、なんで私じゃ負けないのなんで負けないのかな。何引退って、サトシ引退ってどういうこと、声優さんが引退するってこと。あ、もうちょっと待ってないといけないのか、10秒ぐらい、10 9 8 7 6 5 4、キャラクター交代、6 7 8、あれ9 10、おお、負けた負けた、あ、やっぱ10秒ぐらい待たんといけんとか。世代交代って何、誰と世代交代するポッチャマが主役になる、ピカチュウから。あ、サトシは変わっただけ、サトシ優勝したからね。え、ポケット、え、ポケットモンスターの
優勝とかある？全然知らんな、ポケモン。1、2、3、4、5、6、1、8、9、10。ああ、10秒ぐらいでいいのか。負けた。10秒だと負けたけど、負けほぼそれでも負けてないわ。やばい、髪がこっちで巻くか。痛むかな。まあ、1回1日ぐらいは痛まんよ。きっと1日ぐらいやったら大丈夫。めっちゃでもオイル塗ってるからね、痛まないように。熱加えても長いと巻きにくい。長い方が巻きやすいと思うよ絶対。だけ伸ばしてんだけどな。負けないんだったら伸ばしても意味。ほら負けないの本当に。はあ、もうやめようかな。もう巻くのやめ。え、なんで、え、こんなに一生懸命巻いたのにこんだけしか負けないんだよ。やばくない？なんなん本当に。本当になんなんマジで。こんなに上手に、こんなに時間かけたのに。かけてない。でもいつも私ストレートじゃん。だけ痛まないのかな、そう言われると。はあ、髪が眠い。髪眠くなってんの。前さ、お友達に一回教えても、泊まりに来てる時にお友達に教えてもらったんよ。その時にできたんだけどな。お出かけ、うん、お出かけ予定ないっちゃけど、ツインテールにしたけんか、なんか気まぐれで。あ、これ綺麗に巻けた。お、ちょっと上手かな。やっぱり慣れですかね。慣れが大事。巻き方がやっぱ下手なんだろうな。巻き方に下手とかあるんか、そもそも。だってこれさ、こうやって挟むじゃんで、こうするだけじゃないん。やっぱ多分15秒ぐらい待つって言われた気がするんだよね。髪を痛ませないっていう私の、あの、痛んでほしくない気持ちが強すぎて、いつも5秒とかでこう話しちゃうんだけど、それがいけないのかな。そういうこと。でも痛んでほしくはないじゃん絶対に。うわ、むずいね。攻めされたね。聞いてたんだけどね、寝癖で負けてる、ね、毎日ね、寝癖で確かに爆発してるわ。爆発してるますわ。めっちゃ真剣にもっと聞かんといけんかったね。メモ取り出したらちょっとなんかあれみたい、教室みたい、巻き紙教室みたい。それぐらいしないと忘れちゃうな。普段からね巻くあれがないんだよね。文化がないの。文化。あー、下手くそでした。今日も下手くそ。40秒で準備しな。できるわけないでしょ。あー、難しい。触覚切るの忘れとったわ。一生切ってない。切るって言いつつ、まあ、明日のレンタカーを取らないといけない。なんで取ろうかな。みんなどこのレンタカーがおすすめですか。あ、使い方聞いて。ああ、もうやだ。もう下手くそやけ。もうマークのやめた。なんかさ、触覚とかもさ、なんかこうだっけ、
こういう触覚、こういう触覚が流行りだもんね。こういう触覚にしたいもん、韓国アイドルみたい。こういう、わかる、こういう、こういう触覚流行ってるじゃん。ん、何が、あ、トヨタですか、トヨタニコニコレンタカー、トヨタレンタカー、トヨタレンタカーがおすすめなんか。オッケーオッケー、あ、おやすみなさい福ちゃん、ありがとうございました、来てくれて。ぜひまた明日も見に来てください。やってあげたい、やってー、全然できんわ。マジでむずいね、髪巻くっていう。分かった、もっとさ、あーむずいな、やっぱり。手先は器用なんですけどね、私。手先は器用で有名なのに。あー、手先が器用な尾上さんってみんな言うと思うんだけど、ほんと髪巻くのは難しい。マジで髪むすが目立つよね。明日美容院行ってきます。いいな、私も行きたい。リュウ君はやってくれんの？いや、リュウさんの方が下手でしょ、絶対に私より。で、見てる、見てる時はさ、なんかさ、え、絶対できそうと思うじゃん。私もできそうと思うの、 YouTube とか見ても。ただやってみたらね、全然できないんだよね。あー、でも私の髪質かな、やっぱり。美容師さんにも言われたもんな、あのなんだっけ、メイクさんにも言われてたわ、 AKB の時から。おのえちゃんの髪は本当に巻きがつく、きにくいから、ケープでめっちゃ留めなきゃって言ってから言われてたわ。そういえばやっぱそうなんだ、私の髪って。ツヤサラストレート、え、かっちゃん撮ってないん？嘘やろ、本当なん？あー、むず、ちょっと負けたかな。あー、むずい、あー、むずい、むずい。みゆこに、あ、言っとってほしいことある、みゆこに。遊び行こうって言ってて。でも忙しいんだっけ、みゆこ、アイドルが。最近なんかみんな忙しいんだ。ゆかりも YouTube 始めてさ、いつ誘っても YouTube って言ってから忙しそう。性格楽しますね。もう嬉しい、そういうことにしとこうよ。そういうことでいいですか。きょうかちゃんです。え、何、明日お話し会あるの？巻きバラバラすぎん？え、バラバラすぎる？おみずき YouTube いつ？おみずきの YouTube か。やりたいな。おみずきも YouTube。お、ちょっと綺麗に巻けた。なんだかんだ結局もこの王道に巻くだけっていうのが一番いいんだよ。あー、難しい。あー、すいませんね、リュウさん大きなあくびしてました。飯あるから YouTube なくて、本当 YouTube ね、 YouTube ね、難しい、やりたいけど。よし、みずきちゃんの巻き方 YouTube、 YouTube で出せるこれを全然負けてないのに、ひゅい。冷てやん。海ちゃん毎日 YouTube 上がってます。あ、まあ、確かにね、そうやん、あれやろ、あの LINE ライブの切り取りじゃない、あれだよね、録画だよね。確かに YouTube 毎日上がってるわ、ちゃっかり毎日投稿やん私。ね、見てるの、私の YouTube 投稿してくれてる方、
こんにちは、見てますか、小野瑞希です。投稿してくださっている方、こんにちは。見てるのかな、それとももう流しっぱなしなのかな、どっちなんだろうな。聞いてないのかな、私の話ね。結構前から多分、多分さ、ショールーム時代からしてくれてるんだよね、確か。違う？そうだよね。チャンネル名はね、確か漢字なんだけど読めないんだよね、漢字が。ここで言っちゃダメやろ、気言わんけ。ジョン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 、熱がね、もう本当に入らないのよ。ここ触っても全然熱くないもん。本当に熱が通らないんだろうな、私のこのストレート髪じゃ。きた、再生数負け、誰に負けるさ、誰に、誰と勝負して。イエーイ。そう、熱伝導率、熱伝導率がめちゃくちゃに悪い。おみずきちゃんが悪いんですよ。おみずきちゃんの髪が悪いんですよ、本当に。きた、イエーイ。お、ちょっと負けたんじゃない、おみちゃんなりに。お、負けたんじゃない、ほら、あ、できたじゃん、ほら。なんだかんだ2回ぐらい巻いたけど、どっちも、はあ、上手じゃない、なんかなんだかんだで。ちょっとここを巻けば。あ、カズ兄さんこんばんは。え、カズ兄ってあのカズ兄、カズ兄さん、私が知ってるカズ兄さんかな、違う、初見さん。あ、フォローしましたって、ありがとうございます。あ、今来てくれたのか。かかし先生もこんばんは。はいはい、上手。あ、お上手って思ってるくせに、ほんとは。よーし。おーか、おかべ、おかべ、え、おかべ。あ、どういうこと？え、どういうこと？キャッチフレーズってこと？よし。あ、こっちにもピュンっていっちゃうな、難しいね、髪もマスクっていう。自分で負ける人って本当にすごいな。そうだよね、リンリンリンだよね。こっち全部外巻きでやってる。あ、違う、内巻きでやってるつもりやけど、間違って外巻きでしたかもしれん。よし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 。パーマかけたらストレートにできにくなるよ。ストレートが基本は好きなんですよね、基本は。よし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 、ひゅい。うん、下手くそやった。まあいいやん、これで。じゃあスクショお願いします。汚いな、適当に結びすぎて。イエイ。どなんかあるかな、クリスマスのカチューシャを。じゃあ持ってこよう。ちょっと待っておくれ、よいしょ、ちょっと待っておくれ。どれにしようかな。あ、これでいいや。クリスマスのカチューシャじゃなくて。カチューシャいっぱいあるな、なんか。これと普通のあれのカチューシャ持ってきた。揺れはないって。じゃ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 ん、あのディズニーのカチューシャ持ってきた。
あ、似合わな、似合わない、あんま似合わなかった。これすんごいブレた。あら、すんません。あ、にょはせよ、あ、にょはせよ。あんま可愛くないな、これ。次、次これにしよう。あ、危ないよりさ、鏡。あ、これの方が似合う。イエーイ、イエーイ。よいしょ、髪がわっさわっさ。どっちが本体？どっちだろう、こっちかな。本体、本体どう？スイッチ、スイッチバーカ高いよマジで高いよ、あれ5万ぐらいするからね。でも任天堂屋さんとかに行ったらあるんじゃない？任天堂屋さん、任天堂スイッチでしょあれは。ゲームは詳しくないけどさ。顔小さいねって、嬉しかよ。に任天堂屋さんにあるよ、山田電機に売ってる。スイッチライト、スイッチライトってなんだっけ。あ、ほら、リュウさん、危ない。はぁ、じゃないよ。マジでその鏡割ったら本当にもう本当にもう本当に本当にめっちゃ怒るもうリュウさん、そこに荷物を散らばさないで、お片付けしてもらわないと。なんかね、縦、あの姿鏡やったっけ、あの大きい鏡があるんだけど、蹴り、なんか 蹴飛ばしてた、蹴飛ばしてた、なんか毛布で落ち倒れそうだったから、倒さないでって言った鏡割らないよ、もうもう割らない、もう割らない。でも100均やけんいいもん、100均やけよかった、マジで。100均でもダメよ、危ないけん。普通に危ないね、鏡割るのはって思った、久しぶり割って。格闘家で、格闘技デビュー、格闘技好きよね。何だっけ、総合格闘技とかね、総合格闘技やったっけ、総合格闘家好きやもんね、男の子はね。ライジン、リュウさんはあれになるもん、ボブサップ違う、何だっけ、スーパーグレードマンだったっけ、グレートサイヤマンみたいな、なんだっけ、で筋肉マッチョになりたいらしか。もうあー、もうやめてくれよ、そんなね、可愛くぶったって、可愛くぶってなかった。電源切ってるかな、大丈夫これ、燃えない。うん、よし、じゃあこことここで決定全然わからんもんね、私は格闘技とかは全然わからんけど。こんばんは、ユミさん、こんばんは、尾上です、尾上瑞希です、はじめまして。格闘技より武道派、え、武道って何、例えば武道ってなんだっけ、例えばなんだっけな、空手とか柔道とかか。ああ、はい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 、そうか、やっぱり私も好きだよ、柔道とか空手とか。
剣道も好きだもん。シャインマスカットとか、あ、青ぶどうとか巻き髪かわいい。全然巻けてないっちゃけどね。イエーイ。巨峰、巨峰美味しいよね。じゃあランキング読みます。あ、岡田さんはじめまして、尾上みずきです、よろしくお願いします。高尾、高尾山、高尾山。じゃあランキング見ます。第1位ブクブク茶釜さん、ありがとうございます。第2位ブリントさん、ありがとうございます。第3位ごめん先生、ありがとうございます。第3位かっちゃん、ありがとうございます。第5位黒星さん、ありがとうございます。第6位こもちゃん、あ、違う違う、こもくん、ありがとうございます。第7位エレメンツさん、ありがとうございます。第8位セタンカさん、ありがとうございます。第9位インテリアクザさん、ありがとうございます。第10位662BPM さん、ありがとうございます。第11位福ちゃん、ありがとうございます。第12位 G さん、ありがとうございます。第13位タッチさん、ありがとうございます。ありがとう、2時間もありがとうございました。今日から多分っていうか、何もな、なんかすごいなんか忙しい日とかなければ基本毎日配信ですので、おやすみなさいですので、お付き合いください。皆さん2時間ありがとうございました。髪もツインテールで可愛くなったところで今日の配信はここまでです。おやすみ。明日早起きやけん、もうすぐお風呂に入って準備します。寝る準備をします。おやすみに、じゃねおやすみなさーい。みんな、あ、明日日曜か、あ、明日土曜か。